1953年からアメリカの CIA は自国の市民に本人の同意なく薬物を投与していた。目的はただ一つ。人の心を操れるかどうかを確かめること。計画の名は MK ウルトラ。そしてその記録のほとんどは政府自身の手で焼却された。これはその焼け残った文書の話である。計画は1953年 CIA 長官アレン・ダレスによって承認された。背景にあったのは冷戦の恐怖である。朝鮮戦争で捕虜になった兵士が敵国を称える告白をした。アメリカはソ連や中国が人の心を操る技術を持ったと恐れた。ならば自分たちも持たねばならない。MK ウルトラは薬物、催眠、感覚の遮断、電気ショックを使い人の意識を操る方法を探った。その下にはおよそ149の個別の研究計画がぶら下がっていた。この動画では機密解除された実際の文書だけを使ってその内側を見ていく。この計画の根本的な問題は手法そのものにあった。効果を現実に近い条件で測るため被験者には何も知らされなかった。実験に参加しているという自覚すらないまま、記録によれば対象は大学、病院、刑務所にまで広がっていた。同意はなかった。その典型が後にミッドナイトクライマックスと呼ばれた一連の実験である。舞台はサンフランシスコとニューヨークに設けられた CIA の隠れ家だった。運営を任されたのは麻薬取締官のジョージ・ハンター・ホワイト。隠れ家には女性が雇われ、街で男たちを誘い込んだ。男たちは知らぬ間に飲み物に LSD を混ぜられた。そしてホワイトは片側からしか見えない鏡の向こうで酒を飲みながらその様子を観察し記録した。被験者が誰一人同意していない実験を。薬は市民だけでなく政府の内部の人間にも向けられた。1953年11月、陸軍の生化学者フランク・オルソンはある会合で知らぬ間に LSD を飲まされた。直後から彼は深く不安定になっていった。そのおよそ1週間後、オルソンはニューヨークのホテルの窓から転落して死亡した。CIA が彼に薬を投与していたことはその後20年以上伏せられた。計画の網は国境も越えた。カナダ、モントリオール、アラン記念研究所の著名な精神科医ユーイン・キャメロンの研究にも CIA の資金が流れ込んでいた。サブプロジェクト68。患者たちは不安や軽い鬱を抱えて治療を求めてやってきた人々だった。キャメロンが行うのはサイキックドライビングと彼が呼んだ手法だった。まず薬で患者を数週間にわたって眠らせ続ける。その間繰り返し電気ショックを与え、それまでの記憶や人格を消し去ろうとした。そして何もなくなった意識に同じ言葉を録音したテープを来る日も聞かせ続けた。多くの患者が回復するどころか記憶や生活の能力を永久に失った。彼らは治療に来たはずだった。では十数年をかけて何が得られたのか。文書や後の調査が示す答えはそっけない。人の心を確実に操る技術はついに生まれなかった。LSD の効き方は人によってバラバラで、諜報の道具としては当てにならなかった。多くの人生と莫大な税金を費やして計画が残したものは信頼できる成果ではなかった。残ったのは傷ついた人々と膨大な実験の記録だけだった。1973年、世論と調査の手が情報機関に迫り始めた頃、CIA 長官リチャード・ヘルムズは一つの命令を出した。MK ウルトラの文書をすべて破棄せよ。書類は焼却された。誰が何をされたのか。その全体像はこの時永久に失われたはずだった。だが、1977年、一件の情報公開請求が忘れられていた7つの箱を掘り当てた。それは実験の中身を記した報告書ではなかった。別の場所に誤って紛れ込んでいた経理の書類だった。だが、そのただの請求書の山が皮肉にも
計画の規模を暴いた。何にいくら払われたのか。その金の流れが焼却を免れて残っていた。同じ年アメリカ上院はこの件で公聴会を開いた。私たちが MK ウルトラについて知っていることのほとんどはこの焼け残った経理書類から組み立て直されたものだ。実験そのものの記録は今も戻ってこない。だから本当は何がどこまで行われたのか、その全体像を確かめる方法はもう残されていない。そして最初の命令から70年以上が過ぎた今も、アメリカ議会は残された文書をすべて公開せよと求め続けている。焼け残った紙がまだ語っていないことを確かめるために。出典はアメリカ上院の公聴会報告、チャーチ委員会の報告、そして CIA が公開した機密解除文書、すべて実物のスキャンである。米政府が公開した機密ファイルを公式の記述に忠実に日本語で